キャプテン。キャプテン。全然役に立たないキャプテンです。本当に。今日練習したんですよ。1時間半前に来て。そこで終わっちゃった感じじゃないですか。いや、でもそれで結局シャンクが治んなくて。ああ。なんか、ドライバーをかろうじていいんですけどね。なるほど。ちょっと今日は2人に本当におんぶに抱っこかもしれない。やばい、タイミングが取れた。やばい、行ってしまった。盛り上げましょう、キャプテン。今日は盛り上げ当番です。あ、すごい晴れた。うん、ある。ユーティリティ6番です。6番。あ、やってしまいました。6番のアイアンでいきます。とりあえずレイアップ。とりあえず前に進む。うん、またプレッシャーかけちゃう、ごめんね。3番目72ヤード。ちょっと大きめで優しくピッチングでいきます。とりあえずグリーンに乗せる感じで。南ボールで行きますか。はい。よいしょ。やばい。難しいね。難しいです。あ、やばい、全然切れるね。傾斜強いですね。結構強くスライス、うん、スライスにていこう。はい。いいね。お、いいよ。入れ。惜しい。オッケーでいいですかね。はい、全然オッケーで。スリーオンで、スリーパット、ダボーですかね。なかなかキャプテンとして不甲斐ないです。前回すごかったね、そう考えるとね。うん、でも前回も私はできてないんだけど。キャプテンできてない。キャプテンはいつもできてないんですけど、あの、皆さんガチガチですよね、本当。後ろでっけえ星が。それなんすか？ね、ジニコ。ちょっと汚いけど。なんかジクラブですね。可愛いんですよ。なんか2つデザインあって。ね、ジニコ。すごいそれ。そう。飛ぶんですけど、スイング改造中のためちょっと飛距離が私が出ないっていう。飛ぶと200ぐらい飛ぶんですけど。
よし。あ、巻いたー。よいしょ。いい。紹介した後渡りました。飛ぶね、そのドライバー。何でしたっけ？ジニコでーす。やっとパーチャンスです。今ボギーダボって来てるから、ここで何ヤードって言いましたっけ。90ヤードっす。 90ヤードです。はい。なんか最近忘れっぽいですよね。揚げ子の果てにスカート忘れるから。そう、ちょっと最近一つ年を重ねたんですよ。おめでとうございます。そしたら物忘れが激しくなっちゃった。1日で90ヤード頑張りましょう。ちょっと遠めにマークしますね。はい、初の空きボールで。足りないかな。足りなかった。ごめん。何番？ピッチングで打ちます。大丈夫。私もピッチングで打ちます。おお、悔しい。いっぱい掘っちゃった。ピッチします。南ボールで行きます。いいね、しっかり。でも出ちゃいました。じゃあ私5発で打ちます。あ、ナイス。ちょっと上がっちゃった。お願いします。じゃあ私はアプローチで打ちます。来ました。来ました。アプローチ上手だね。いやー、よかった。上手に打ててよかったね。でもやっとパー取れたけど、スクランブルやってみてどうですか、お二人。めちゃめちゃ楽しいです。うん、楽しい。本当なんか3人いるから、ちょっと気楽に打てます。そうだよね、やっぱ気楽だよね。自分がもしこう打ったらこうなるんだろうなっていうイメージがつきやすいから。すごい2人の見てても勉強になるな。どうしよう、次でもロングが来た。うん、あ、じゃあチャンスではある。385だから、女の子からしたら頑張ればバーディーだけど、そんな高めに狙っていいかな。4ホールのうち1ホールでいいんじゃない。バーディー目標やってみる。やってみます。はい、頑張ろう。はい、なんか私がもうちょっとさ、キャプテンらしく引っ張れたらいいんだけど。なんでだろう。この間調子良かったと思ったらすぐ難しい、ね、緊張します。緊張する。緊張します。カメラの前難しい。あ、本当。でもすごいスイング綺麗だよね。めちゃめちゃ綺麗。すごい綺麗。緊張してるスイングに全然見えない。本当ですか。うん、
内心がちょっと内心ってます緊張のほぐし方とかあるんですか？食べること。ああ嬉しい、ありがとうございます。折れたやつあげます。折れたのいただきました、はい、すいません。ヘッドスパ、ヘッドスパで飽きちゃう。確かにヘッドスパだ。確かに。やってもらっていいですか？いいですよ、きますね。はい、頭が小さい。頭が小さい。ちゃんと圧がある。硬いです。やっぱりめちゃめちゃ硬い。疲れですね。気持ちいい、気持ちいい。なんかこの辺とかこめかみとか側頭部とかやるとめちゃめちゃ頭すっきりします。頭ってむくんだりとかするのかな？します。あ、するの？はい、だから頭蓋骨矯正とかして頭を小さくすると目とかもすっきりします。なるほど。顔もやってもらえるの？あ、顔はやらないけど頭で、こめかみを刺激してあげるとリフトアップします。うん、だからここをなんかマッサージしてあげたりとかするとリフトアップにつながります。なんか夜勤明けの顔が結構自分で見るに耐えない。耐えたい。でも今のでね、ちょっと今だけ違うね。そうなんです。本当に思い込みじゃないかな。いや、結構女子思い込み大事なの。じゃあいけるよ、キャプテンいける、いける。いきます。キャプテンいける。よーし。プレッシャーになる前になんかバーディー取れたらいいな。距離を取るか、打ちやすいところを取るかで、いいね、でもフェアウェイのがやっぱ打ちやすいよね。グッド持ってるし、みんなこれ気持ちよく打ちますか。はい、はい。あ、めっちゃ私今日キャプテンっぽいですね。キャプテン、キャプテン、アキラから。微妙です。ありがとうございます。本日初のウッド使います。パチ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 。緊張。見てみるもんですね。これはヘッドスパのおかげですね。やった。なかなか効果抜群。よし、じゃあ7番ユーティリティで打ちます。ちょっと届かず。めちゃめちゃ綺麗。私は6番で打ちます。ドーナツ効果でちょっと当たるようになってきました。
もさ、ちょうどなんか勝手に年齢的にもさ、なんか長女、次女、三女ぐらいの感じになるから確かに私に妹ができたみたいな気分で楽しいな嬉しい妹できましたまあ、あきさんの妹とか可愛すぎるこうやって持ち上げられてる持ち上げられてる長女、簡単に調子に乗っちゃうからあの、私、旗の影ぐらい狙いますあ、わかりました、うん、めっちゃ切れる切れるめっちゃ切れますそれでも切れるね、うん、いいよいい入れうわ、ナイスタッチちゃんと強めつけて、さすがです。ああ、ああ、ああ、ああ。わあ、ちょっと弱かった。ナイスパス。ナイスパス。簡単です。やったー。ナイスです。やったー。随分と流れが変わってきましたね。そうですね。さっきもパーだもんね。そうですよね。よし。